丈夫？いいですか？はい。それで皆さんこんばんは。私の声、はい、こんばんは。はい、聞こえてます。大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。それでは皆さん、急な招集にお集まりいただきましてありがとうございます。座長の斉藤久代でございます。開会前に確認いたします。本日のこの会議は、Zoom での出席、傍聴も認め、後日会議映像記録をホームページにて公開してまいりたいと思います。これにご異議ございませんか？大丈夫です。はい、ありがとうございます。それでは、異議なしと認め、そのように進めてまいります。したがって、本日のこの会議は、Zoom での出席、傍聴も認め、後日、会議映像記録をホームページにて公開してまいりたいと思います。それでは、第17回取手市議会感染症対策会議を開会いたします。本日の会議には、結城議員、金沢議員、山野井議員、染谷議員、細谷議員が出席しております。なお、会派日本共産党代表の加藤議員から体調不良のため、関戸議員が代理出席しています。以上、出席者7名となっております。この会議は傍聴も認めます。傍聴者は発言できませんのでご理解願います。また、会議映像記録をホームページにて、事後公開してまいりますので、ご理解願います。本日の会議は、向井派クラブ代表、細谷議員からの開催請求により開催するものです。それでは、議事に入ります。まず、12月24日付、提言事項への回答についてです。私から簡単に報告いたします。皆さんはすでに、サイドブックスに掲載されております、回答書についてはご覧いただいているものと思います。提言事項が2つありました。1つ目が、ホームページに、お知らせしている、こと、医師会との連携の上、発熱時の受診方法、新型コロナウイルスに罹患したときなどの正しい知識について、啓示的な周知をということでございます。これは、すでに、ホームページにもお知らせがありますけれども、今後も医師会と連携して発信していただけるということでございます。医師会のホームページを参考に、今後も継続的に行っていくということでございました。それから第2の新型コロナウイルス罹患者の受け入れを行っている医療機関に対して必要な財政的支援をということにつきましても、回答書にある通り、3市1町、取手市、守谷市、つくばみらい市、利根町で事務調整を図って全面的に協力できるよう準備を進めてもらっているということでございます。また確認事項がございました。年末年始の体制についてということでございますが、これは、保健センターが2人ずつ3日間、頑張っていただきまして、33件の問い合わせがあったりしました。また、混乱もなくスムーズな運営があったようでございます。また、ワクチン接種の準備の進捗状況についてということで確認事項ということで挙げられておりました。でこれは12月18日に、実施された国の自治体向け説明会を受けて、経費、関係経費等を含めた具体的なワクチン接種に向けた準備を現在今進めているところですという文言でございましたので、これについては、副議長とともに、もうちょっと詳しい状況がということで聞いてまいりました。1月5日に医師会事務局と、各市で打ち合わせをすでにしていただいているということでございます。それから西一町としては、行政としては個別接種でお願いしたいという要望も伝えたということもおっしゃっておりました。それから国の方から示された、冷蔵庫とか、それからやり方については、これは厚労省のホームページでも確認できるかと思いますが、その通りでございまして、地方自治体が主となって運営をしていくということでございます。
そして、今、まあ、いろんな部分で準備を進めていますけれども、2月下旬ごろから、まあ、医療機関、そして、高齢者、そして一般の順番でワクチンの接種が行われるというような予定だそうです。で、そのワクチンの料金については、全部国費ということでございますね。またあの準備についても国費でございます。で、その中の準備期間のいろんなこと、どういうような準備をしなくてはいけないかということについても、取手市としても準備を今進めているところであるということです。それからその中では、予防接種のシステムを改修しなくてはいけない。それからクーポン券を、まあ、2回分発行しなくてはいけないんですけれども、その印刷のこと、それから郵送費のこと、また、予約をするにあたっての、まあ、コールセンターとか予約センターなんかも準備をしなくてはいけないということで、これも今、業者さん含めて今当たっているところだということで、聞き取りをしてまいりました。そういうところでしょうか。副議長、何か補足するところがあったら報告をお願いしたいですが、いかがですか。はい、皆さんこんばんは。昨日議長と一緒に行ってきまして、補足としてはさっき あのホームページの件なんですけども、これはあの年末年始のバージョンで、やっていたということがあるそうですけれども、まあ、私たちの要望を受けて、まあ、継続してやりますということがありました。それとあとは確かにワクチンについてはまだ国からの形がはっきりと示されてない部分もあるんですけれども、今医師会と詰めているということで、一応、まあ、議長が言っているように国と県の支援金で、お金の方はとりあえず出していくというような話になっているということです。それとやっぱりまあ、コールセンターであったりとかクーポン券であったりとか、そういったものは委託にするような話なので、その辺の、ことを今非常に市としても、どこを選んだらいいのかということを考慮しているという、そのような感じですね。はい、以上です。はい、ありがとうございました。吉田局長、よろしいでしょうか。大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。それでは報告については以上です。ただいまの件につきまして確認事項や質疑等ございませんか。はい、関戸議員。ですね、1番目の中で、2の中で新型コロナウイルス管理感染の受け入れを行っている医療機関に対して必要な財政的支援をっていうのがあります。まあ、それで、まあ、ご存知のように医療機関が大変その経営が逼迫しているということがいろいろテレビなどでも新聞などでも報道されていますけども、でこの必要な財政支援っていうのはそういうところも含めてということではなかったんでしょうか。回答はそういうふうになってないものですから、そこをちょっと確認したいと思います。まあ、回答通りでして、医師会の先生方からの要望を、まあ、こういう形で伝えさせていただいて、今準備を進めていただいているというところでございます。関戸議員。そうするとここにある回答っていうのは、まあ、年末年始を中心にこう回答を書かれているんですけども、そういうことではなくてその先も含めて検討しているということなんですか。そこまでは確認をしておりません。この文言通りで理解していただきたいと思います。はい、はい、そうするとここで言っている財政支援っていうのは、ここに回答に出されているけども、それとは違うところまで含めた、その財政支援という、提言の方は、そういうことですよね。そこだけちょっと、再度確認させてください。
どうでしょうか、皆さん、ちょっと私の記憶がはっきりしませんけれども、医師会からいただいた、財政ということ、財政支援については、このまま夫、文章通りではなかったかと思いますが、違っていましたかしら。金沢議員。はい。私もこの回答を読んでですね、少し関戸さんと通ずるところもあるんですけど、なんか回答があまりにも大雑把というか抽象的というか、こちらからの提言は比較的具体的に出してあるはずなんですけれども、この回答がすごく分かりにくいなというところがすごく感じました。まあ、医師会の事務局から出されているものを議会がしっかり確認していればそれで全部わかるだろうという意味なのかもしれませんけれども、もうちょっと丁寧な回答を求めてもいいのかなと。で、多分確か議会から求めたのはその年末年始の、部分の人件費を取り出しでちゃんと見てあほうがいいんじゃないのっていうの内容だったと思うんですけれども、なんか少し要望提言とこの回答に少しなんかずれというか回答は少しまとえてないような気がしますけれども、いかがでしょうか。いかがでしょう。それではさらに、細かく内容についても分かるところでまた報告をもらうようにいたしましょうか。そのようでよろしいですか。吉田局長。すいません、確認なんですが、こちらですね、提言事項の2ということで、こちらの提言事項2に至る背景や経過の中をですね、確認 していただきますと、年末年始の新型コロナウイルス感染症やインフルエンザの診療検査体制については取り入れ北相馬休日夜間緊急診療所で医師会の医師が執務して行うことになる、取り入れ北相馬保健医療センター医師会病院も医師看護師検査技師薬剤師など多くの職員の出勤が求められ対応しなければならない、そのための財政的支援を考慮していく必要があるためということで、背景として、こちらは要望してございます。以上です。よろしいでしょうか。またの詳しい状況が分かるような時には改めて報告もさせていただくようにいたしますが、じゃあこれについてはよろしいですね。その他にはございませんか。吉田局長。すみません、ただいまのところなんですけども、ですのでここの部分につきましては年末年始の休日夜間診療におけるというようなところになりますので、ここの提言2については年末年始というようなところで限定的な提言だったと認識してございます。はい、わかりました。それでは、提言2につきましては回答はこれで、皆さんに了解していただければと思います。その他はございませんか。山井議員。お疲れ様です。まあ、私も同じようなことを感じてたんですけど、まあ、提言の1についても、まあ、ホームページでもうやってるからそれでいいみたいな感じなんですけど、そうじゃなかったと思うんですよね。新型コロナに関するとあの情報の特化するページを作るなり、そのコロナ版の号外を発表するなりってことを求めていたと思います。でこれ今市のホームページを開けますと、新型コロナに関する情報ということでクリックすると、まあ、外部サイトに飛んでいくような感じで、まあ過剰書きのものはただ羅列されているだけなので、こういうことではなくて症状があったらどうしたらいいのかっていうのをこうクリックしてこう進んでいってどんな対応を取ればいいかっていうぐらいところまで ある程度こう優しい作り方をしてあげた方がいいんだと思うんですよ。で年末年始今30件電話があったっていうものもある程度こうそう、ま、もともとその情報として皆さんにお伝えしておけば電話をかけずに済んだような内容も多分電話かかってきてると思うんですね。まずはその
情報をしっかり伝えて、そういう電話を減らすことからやっぱり始めるということで、まあ、もっとその辺をもうちょっと考えてもらいたいと思うんですが、いかがでしょうか。この件について、他の、議員の皆さんいかがでしょうか。染谷議員。はい、皆さんが言ってるように、やはり執行部の回答自体の丁寧さがないっていうか、なんかこう言っちゃいけないですけど投げやりみたいな感じで、ですのでもう少し丁寧な対応と議会に対してもですね、あと市民の皆さんに対してももうちょっと丁寧な、作り込みっていうんですかね、今山根議員が言われたようなそういうのができると思います。ありがとうございます。その他いかがですか。大丈夫でしょうか。年末年始についてのホームページの作り方は一応終わって、その後も継続的に情報の方を発信してくださるようです。なのでそれにつきましては、今ご意見があったようなことをしっかりと取り入れていただいて、作り込んでいただくように、再度私の方からも申し入れをさせていただくようにいたします。これでよろしいでしょうか。その他ありませんか。はい、それではただいまの件につきましてはなし、以上でなしと認めます。次に向井派クラブからの提言等についてです。ワクチン接種について、市の対応について、これについて説明を求めます。細谷議員。はい、今回この提言あるいは意見質問を出させていただいた背景は、ご存知の通り新たな段階に入ったと思えるような感染状況でございます。この決め手は今まで自粛だけでは到底抑えられないというのも国の見解ですし、決め手はワクチンに一つはあるんではないかと。であるとすれば、これを迅速確実に接種するということが必要だろうということで今回提言させてもらいました。で、具体的な内容を触れる前に、まあ、皆さんある方分かっていると思うんですが、現状確認しておきますと、厚労省の考え方はコロナウイルス感染者に直接医療を提供する施設の医療従事者、そして高齢者や基礎疾患を有する者、これを接種の希望順位の上位に置いて、接種しますという考え方が示されたわけですが、これはこれで分かるんですけども、しかし具体的にどうするのかということについては、これは地方自治体で考えるべきところが、多々あるだろうと。で、それで、いくつか自治体調べてみたんですが、前橋市の対応というのが出てきました。で、この前橋市は、これ12月25日です。市長が準備チームを結成して、滞りなく行うために、体制を整えると。そして、医療従事者と打ち合わせをして連携をして、取り組んでいくんだという記事がございました。で、これをその前橋市長が行った背景というのは、定額給付金10万円の時に、迅速に支給できる仕組みを整えられなかったと反省したと。接種を行う医師を側面する支援するのは行政の役目、市民にワクチン接種を無事迅速にどれだけ正確に実行できるのか、まあ、これが求められているんだと、万全を期していきたいということでございます。私も非常に同感するところありましたので、で、しからば取り入れではどうなのかと、これを今日段階の状況を確かめた上でいくつか提言させていただきたいということです。で、議長から先ほどお話ありましたように、取り入れでも当然準備をあるいはいろいろな検討事項を進められていると思うんですが、その際いくつか課題になるところがあると思います。で、先ほど言った医療従事者の順位、というのはこれは医療従事者関係者間で決めるようになるんだろうというふうに思いますが、
高齢者をの接種をどうするのかというのは、これは市が行わなければならないだろうと思います。で、まだ具体的にクーポンとかっていうお話ありましたけれども、これが3万数千人、65歳以上取手市にはおります。この3万数千人に全員に意向を聞いて、あるいはクーポンを送って、そういうやり取りが出てきます。定額給付金ほどではないにしても、かなりな作業になるというふうに思いますので、これを迅速正確に行うには準備チームを前橋のようにですね、作って取り組む必要があるんではないかということが一つ目の提言でございます。で、その中で、自治体でやるべきところは場所の確保というのが、他の自治体の状況を見ますと出てくるというふうに思います。で、医療機関で行うということにであるとすれば、取り出の希望でいくとかなり医療機関で行うのには無理があるんではないか、これはこれから検討していく、していただくということで、よろしいんですけども、場所の確保というのは市の役割として行う必要があるんではないかと、内々部門の担当者とお話しさせてもらってるんですが、学校が休校に廃校になったところとか、そのあまり人の出入りがないようなところで場所の確保なども考える必要があるのではないかというようなことで、今後接種ということになるとすると、具体的な課題というのができてくると思いますので、それらを抽出しながら2月末に向けて、2月頃に接種という段階に向けて、今のうちから準備をしていくと。そのためには定額給付金と同じような考えで、ワクチン接種支援準備チームを発足させて進めていただきたいというのが提言でございます。以上です。はい、それでは説明が終わりました。これについて何か確認事項、質問等、皆さんの方からございませんか。染谷議員。はい、補正議員で言われていることもっともだと思いまして、本当に、今回これだけの、今までやったことない全市民へのワクチン接種ですので、そういうチームを作ってやっていかないと非常に対応しづらいだろうというふうに思っております。また私もちょっと他の、市町村とか調べてみたんですが、補正予算を組んでいるようなところでおいてもなかなか進んでないというのが実情のようでして、非常に詰めることが多いという感じがいたしました。厚労省のホームページを見てもこれだけのことをやらないといけないのかと思って非常に大変だなというふうな思いがあるんですが、ただこの中でいろいろとある中で、医療従事者間での優先順位をどう決めるのかとか、そういうことはあまり市が言うようなことではないと思うんですが、その辺はどのようなお考えでしょうか。細谷議員。はい、この医療従事者が、まず一番先に来るということだと思うんですが、これは医療従事者間で決めるようになるんではないのかということで、コメントをしておきました。これは当然医療従事者の方々で決めていただく話で、取手市のやるべきところは市が保有している高齢者のリストに基づいて、今お聞きしましたところ3万数千人という数でございますので、ここを取手市は確実そして迅速に行うような体制を整えるということを求めていきたいと思います。あともう一つ、基礎疾患ということについて、なんですけども、これも非常に難しい差があるというようにお聞きしました。基礎疾患は具体的には示されてはいるんですが、それをどのようにリスト化していくということについてはいくつも課題があると。これはおそらく担当になるだろう健康増進部とお話しさせていただいておりますが、
こういう難しさがいくつも染谷議員言われたように課題が出てきますので、これは健康増進部だけではなくて市全体で取り組む必要性があるだろうということでございます。医療従事者については言われた通り医療関係者で決めていただく問題ではないかというふうに思います。その他ございませんか。結城議員。はい、この前橋市のところの話なんですけれども、まあ、これを、まあ、細谷議員が、くれた資料によると、この準備チームを結成して、基本的には福祉部、健康部か、健康部を中心としながら関係する部署と連携する形で組織するっていう形になってますけども、これ取手でもしこういう、準備チームを作るとしたらどのような形の提言をするんでしょうか。細谷議員。これは、所管というか中心は健康増進部ということになると思いますので、そこで、これだけの3万5000人対応するわけですから、いろいろ人員を集めなくちゃならないというふうに思いますので、定額給付金のところは新たに組織を作って行ったということですけども、そういうこともあり得るかというように思います。いずれにしてもこれらの課題を健康増進部だけでできるということはかなり難しいんではないかというふうに思いますので、市で支援するような新たな組織にするか、あるいは健康増進部の中に支援をもらって作るのか、これは執行部の方で考えてもらえればというように思います。いくつもこの言いたいことは多くの課題があって、それらの課題を一つ一つクリアしていくためにはチームで行わなければならないだろうということで、市全体で取り組んでいただきたいということでの提言ということで、現状ではその程度でとどめておきたいと思っております。まあ、なんとなく、まあ、これ多分取手市全体で取り組まなければいけないだろうなというふうには思うんですけれども、果たして支援チームがどんな役目を持たせるのかとか、そこら辺まで提言していかないと、ただ支援チーム作れば前橋の真似して作ればっていうのとはちょっと違うような気もするんですね。前橋はやはり人口も大き取手より比べ物にならないですし、大学病院が大きなものがたくさんありますよね。赤十字もあるし、そういったところとの連携を取っていくっていう形での多分支援チームなんだろうなと思うんですけど、取手の場合には今のところ中心になっているのは医師会だと思うんですね。ですから今取手市としても医師会と健康福祉部が、まあ、密な連絡を取っているというような話を聞いていますので、果たしてこの準備チームが必要なのかどうかはもうちょっと精査した方がいいような気もしますけど。細谷のりお、細谷議員、どうぞ。あ、ミュートになってます。ミュート外してください。はい。これは高齢者3万数千人を滞りなく周知して、そして希望を聞いて、クーポン発行して接種に持っていくというところについては、到底、健康増進部では、足りないと。これはもうほぼ現場でも同様の認識だろうというふうに思います。で、定額給付金の時には、この臨時の職員を雇いながら行ったりはしてますんで、そういう枠組みは最低でも必要ではないかというふうに思うわけです。いずれにしても現状では到底無理できないだろうということで、この提言をさせてもらった次第で、その前提はほぼ共有できるんではないかと言います。あとは市にどうしたらやる気を出してもらえるかということになるかと思います。その他ございませんか。金沢議員。はい、今有機副議長のおっしゃってることもごもっともだと思うし、ただなんか皆さんの意見を聞いてると、まあ、意見意思なんていうの、意思は共有しているのかなっていう感じがあります。で、仮にこういった、まあ、組織とか中身を変えるのであれば、まさしく首長 の, まあ、執行権の中、人事権の中でやるお話だと思いますので、まあ、議会としては、まあ、こういう事例もあるよと、でこういうふうな
考えもあるんじゃないのっていう意味で、あの執行部の方にお示しするのはいいと思います。以上です。はい、ありがとうございます。その他ありませんか。有機議員。そうすると今の意見は提言というよりは参考意見として執行部に出したらどうかという意見としていいですか。金沢議員。まあ、あの細谷さんの会派の方から、まあ、提言としてということでありますので、まあ、あくまでも提言という形で出して、まあ、あの提言だけれども、まあ、一応そのなんていうの、細かいところまで議会の言うようにしてよというよりは、まあ、こういうあの事例もありますよと、こういう選択肢もあるんじゃないですかというようなスタンスで出すのはいいかなと思います。はい、ありがとうございます。その、細谷議員ですから、基本的なところはワクチン接種極めて重要だと、今後コロナをに打ち勝つ決め手になるものの一つだということで、これを迅速そして正確確実に実施してほしいと、そのためにはいくつかのこの課題がありますねということで提言していただければというように思います。以上です。はい、ありがとうございます。その他にはじゃあいかがでしょう、ありませんか、大丈夫でしょうか。ではその、細谷議員とそれから皆様にもちょっと確認をさせていただきますが、提言の1の、まあ、この支援準備チームの発足の前の部分ですけれども、項目がいくつも質問の形で出ております。以下の事項を含めて検討事項を明らかにすることということで、細谷議員いろいろ述べていただいているんですが、この中で医療従事者内の順位、医療従事者間で決めるようになるのかということは外すということで、細谷さんよろしいですか。あの市のやるべきですが、あの特に高齢者の方などの周知徹底そして接種まで、を重点において考えていただければと思います。で、医療従事者は当然こちらが口出すことでもないというふうに思いますので、それは外すということでよろしいと思います。はい、それでは、これ他のところの項目はいかがでしょうか。細谷さん、接種場所の確保まで含めてですけど、何項目かありますよね。これは、まあ、あの こういうものがあるんではないかということで挙げさせてもらったところなんで、課題としては接種場所、この確保については取り出しも大きくこの支援していかなければならないということになるので、これをどのように考えているのかということは聞きたいところです。それでは特に聞きたいのが高齢者についてということと、接種場所の確保大丈夫かということを、まあ、そこを確認しつつ、ワクチン接種支援準備チームを発足させるという提言ということでよろしいですね。はい、はい、わかりました。それでは、この丸1、ワクチン接種について市の対応についてということで、今まとめましたような項目について確認をしつつ、提言としては、市全体で、取り組んでもらうワクチン接種支援準備チームを発足させることというふうになりますが、これに賛成の方は画面に分かるように挙手を願います。はい、全員賛成です。よって提言とすることに決定いたします。次に無会派クラブからの提言等についてです。丸2、市民への注意喚起についてです。説明を求めます。細谷議員。はい、この点についてはあの、年末年始のところで、ホームページの議論もありましたけれども、あとあの市の広報誌などでも当然年末年始この注意喚起が必要ではないかというようにあの考えていたところ、紙面を見てみるとそのコロナと疑われるあるいは発熱したその時どうすればいいのかと、年末年始特に相談するところも限られてくるという中で
そういう案内が、極めて乏しかったというようなことから、今後この広報誌についてはコロナ対応にコロナ禍対応に重点を置いたような紙面作りというのがこの 1,2 ヶ月必要なんではないかというように考えました。で、広報誌はもう定期発行ですから当然編集企画会議を開いてどういうことにしようかというのをあらかじめ決めて紙面作りするっていうのは承知はしておりますけれども、この臨機応変にこの注意喚起、まあ、何て言いますかね、市民への注意喚起もまた一段の自粛の協力を求めるしかならない段階で、この広報誌の活用ということについては編集方針をコロナ対応重点に置いた紙面作りを求めていきたいということと、あと市民への周知の点でいうと、広報課、車ですね、広報宣伝課、あるいは防災無線、こういうものも活用して、この今日は、4人ですか、5人ですか、かなり多くの、数が出てますし、このここ2日間、東京もそうですから東京から本当に染み出てきているというような状況になってきてますので、こういうことも活用しながらこの危機意識とを持ってもらうというような意味で、この車と防災無線を活用して注意喚起を行っていくべきだろうということが、これは提言というよりも要望といいますか、そういうところでございます。以上です。はい、ありがとうございます。説明が終わりました。何か確認事項、そして質問とか質疑ありませんか。はい、結城議員。市民への注意喚起っていう形で、まあ、題名がついてるんですけれども、この注意喚起っていうのはそのコロナに対しての、広報誌についての記事ということとどんなふうに考えているんでしょうか。注意喚起の意味ってどういう意味なんでしょうか。細谷議員。はい、まず自粛をお願いしているわけです。で、接触しなければ拡大はかなりな確率で、低くできるということになりますので、これだけこう蔓延してきている状況が厳しくなってきているというのをまず伝えて、それを状況を理解いただいて自粛に協力をいただくということになります。で、そんなのはもう分かってるよというようなことだろうというふうに思うんですが、この危機意識が足りない、あるいは緩みたるみがあるから今日のような事態になってきたというふうに思いますので、これを食い止めるためにはできることの一つとして行政の方の市民への危機意識を持ってもらう、その呼びかけ、その注意喚起が求められるのではないかということで提案をさせていただいています。はい、ありがとうございます。その他ありませんか。関戸議員。広報誌のね、その編集方針、コロナ対応にもっと重点を置くっていうのは、私、必要かなっていうふうに思います。それから、その広報者による宣伝とか、防災無線の活用っていうのも、なかなか防災無線をね、ほとんど利用できないっていうかね、防災に関すること以外は、行方不明者と、教育委員会のね、子どもの見回り、もうこれ以外はほとんど使われてない、使えてないと思うんですが、だそういう意味では、やはり活用した方がいいんじゃないかというふうに思っています。はい、はい、ありがとうございます。その他、ありませんか。染谷議員。あ、
細谷さん、ごめんなさい、はい、先に何か、はい、細谷さん、はい、はい、じゃあ付け加えさせてもらいますと、取手は前に1回候補者で、市内を注意喚起した時があります。でこれ私正確には確かめてないんですけども、1日で終わったというようにお聞きしました。で終わった理由についても、これも正確には確かめてないんですが、候補者で回ったりするとこの危機意識を煽ると、あんまりその怖い怖いというようなことを言われちゃ困るというような声もあってのことだというように聞きました。であるとすれば、これを逆に言えばですね、やることによってより市民の注意喚起が増す、注意が増すんではないかというように思うこともあって、今回入れさせてもらったんです。ですから、まあ、これをやることによっていろいろな意見はあるかと思うんですが、この危機を煽ってどうするんだと、自粛、逆にこう縮こまっちゃうんじゃないかという意見もあるかと思うんですが、現段階ではやるべき時ではないかということで提案させてもらっています。以上です。はい、ありがとうございます。では染谷議員、先ほど手が上がりました。はい、細谷さんの言われていることよく分かりまして、まあ、もう少し紙面を増やせというのはそうかなと思っております。あとこれから市民の皆さんの関心は、おそらく予防接種の方に行くと思うんですよね。でそれに関して一番情報を入手できるのが広報取り手ですので、そちらの方にしっかり重点を置いていただければなというふうに思っております。はい、金沢議員。はい、私も細谷さんの言ってることよくわかるんですけども、これ2つによく分けた方が、整理した方がいいかなと思うのは、一つはそういった、危機意識を高めるための広報活動と、それともう一つはそのコロナに関する情報をどうやって市民の方に伝えるかというところで、私はその危機、例えば、まあ、3密を避けてくださいとか、そういうそのコロナ感染を防止するための方法というのは、もう正直その毎日こうテレビでも繰り返しやってますし、私はもう皆さんある程度そのどうやったら防げるかっていうのは意識の中ではあると思うので、それよりは例えばその前段のその広報誌で、まあ今後コロナのその予防接種はこういうふうになってきますよとか、そのコロナ関連の情報を量を豊富にして市民の方に手厚く伝えるっていう方は、ぜひしていただいた方がいいと思います。以上です。はい、ありがとうございます。ゆうき議員。私もその注意喚起については、多分一番注意喚起しなきゃいけないのは若い世代の人たちの注意喚起だろうと思うんですよね。ある程度の高齢の人たちは、まあ、自分の身がもう本当にかかると大変だということで、かなり危機意識を持ってると思うんですけれども、注意喚起をしなきゃいけない世代というのは逆に広報なんかを読まない世代なんじゃないかなと思います。だからそういった意味では、まあ、細谷さんが言ってるみたいに広報誌はもちろんそうなんですけれども、防災無線とか、まあ、そういう何でしたっけ、広報者使って若い世代にどうやって注意喚起をしていくのかっていうことを考えるのも必要なのかなと思います。はい、ありがとうございます。細谷さん、はい、じゃあ、はい、はい、ですからその広報の内容、そしてその紙面の内容、これは状況に応じて適宜状況に合わせたものを盛り込んでいっていただきたいと。ですから、まあ、広報誌も編集企画であらかじめ、記事内容を決めてはあると思うんですが、そこをこの弾力的に必要なところは必要なことで紙面を拡充するという場合があれば、そういうようになるような編集方針で臨んでほしいというようなことです。以上です。はい、ありがとうございます。吉田局長、手が上がっておりました。すみません、先ほどですね、広報者で、まあ、宣伝課の方ですよね、で回った実績なんですけども、こちらの11月の28日から13日までの外出自粛要請が出されたときには、11月の30日から12月の13日までの14日間、平日が午後の2時から4時まで、
それから土日については午前9時30分から11時30分までということで、広報者の方を回しているということでございます。はい、ありがとうございます。その他にございませんか？大丈夫でしょうか？それでは、細谷さんにも確認してもらいつつですけれども、今議論しております市民への注意喚起についてにつきましては、まあ、内容は、状況に応じていろいろ考えながら進めてもらいたいけれども、まあ、情報とそれから危機意識も含めて、さらに、市民へのその発信ですね、これは工夫をしていただきたいというような内容になろうかと思います。でこれは16回提言に先ほど報告事項で説明した時の皆さんのご意見、ホームページのお知らせについてのところともちょっと連動するところがあるかと思います。紙面に工夫をしていただく、ホームページの作り方にも工夫をしていただいて、情報とそれから危機意識を発信していただくというような内容になろうかと思いますが、これこのような内容の提言になると思います。これでよろしいでしょうかね。関戸議員。今のまとめでいいと思うんです。それで私が本当にこの間の感染爆発を見ていてやっぱり大変だなと思うのは砦もそうなんですが、おそらく感染者がうんと広がった時にその自宅でのその何て言うんですかね、保護っていうのはやはり家族に感染を広げてしまうということから、やっぱりどうやってその保護施設をね、確保していくのかっていうのが、やっぱり大変大きな問題になってくるようなっていうふうに思っています。もう一つはやっぱり、その介護施設や社会福祉施設ですよね。こういうところの感染が結構大きな影響が出てるということから、やっぱりこういうところの入所者や職員へのPCR の社会的な検査がやっぱりすごい必要になってくるというふうに思っています。だからそういう意味ではこの後緊急事態宣言による対応についてあるんですが、関戸議員、それここのコーナーでなくて別のコーナーでもし必要であれば、はい、まあ、提言などについてってあったものですから、ちょっとそこをちょっとお話ししました。はい、ごめんなさい。別のところでやります。はい、それでは、今テーマになっている市民への注意喚起、向谷クラブからの提言についてです。これについては、賛成の方、画面に分かるように挙手願います。はい、全員賛成です。よって、市民への注意喚起については提言とすることに決定いたします。それでは次に、緊急事態宣言による対応についてです。何か確認事項や質疑等ございませんか？なしですね。はい。それでは、なしと認めます。次にその他です。構成員から何かございませんか？関戸議員。まあ、すみません、今ね、お話ししましたが、この状況でいくとね、ものすごい勢いでやっぱり増えるんだろうというふうに思うんですよね。で、そういう意味では、一つは、感染者をね、どう確保して保護していくかっていうのが、すごく大事になっていくんじゃないかと思います。それで、前の時はね、医師会病院のね、病棟で病後ケアのねところを開放してねやったと思うんですが、患者を受け入れたと思うんですけども、そういう意味では自宅での保護っていうのがやっぱり家族への感染を広げてしまうという点から、この保護施設の確保をやっぱり市にしっかり、市並びにね、医師会病院も含めて、そういう点では、医師三長になるのか、
三市町なのか分かんないんですが、やっぱりそういう確保をしっかりやっていくっていうことがすごい大事な問題になってくるんじゃないかなって思ってます。もう一つはやはりこう茨城県内の見ててもやっぱり介護施設とか社会福祉施設からの、あるいはまあ病院なんかもそうなんですが、やっぱりそこからこう出てるっていうのがね、すごい心配されます。でそういう点ではそのこういうところの職員や入所者へのPCR の社会的な検査をね、やっぱり広げないと、発症しない、感染していても発症しない、ここをやっぱりどう早く保護するかっていうのが大変大事になってくるなっていう思うんで、この2つのところはやはりこう、提言する必要があるなっていうふうに思っています。はい、ありがとうございます。関戸さん、この2つ感染者の保護について、うん、それから介護施設等における入所者職員さんへの PCR 検査については、提言にしたいということですか。はい、もし提言にしていただければぜひ提言していただきたいと思います。はい、それでは今関戸さんからお話のあった2つについてです。ご意見のある方、質疑とある方、山野井議員。すみません、確認なんですけども、その PCR 検査対象っていうのはそのあれですか、無症状の方も含まれるんでしょうかね。関戸議員。はい、無症状の方も含みます。今言ったようにその職員入所者もここに対して検査をするということです。山野井議員。まあ、これについて自分はなんかまあ前からなんですけど、この PCR 検査って1日2回も3回要するに人と接触するもしくはそれに関わる動きあるたびにやらないと意味がないって言われてるものなんですよね。でこの間まあ医師会の方々とのお話の中でもそのできれば、まあ、症状があっておかしいぞという時にこそ検査をしてそれが9割とか、まあ、10割近いしっかりした陽性者というのが分かるというものなんですよね。だからいきなり駆け込まれても処理能力がっていうのはその今言われている、まあ、全国各地で言ったら医療崩壊につながるのでっていうことになると思うんですが、その辺はどう考えてますか。関戸議員。そういう考え方で国の方は今日まで来ました。で私はそのことがやはり無症状で感染を広げてしまうというそういうことになってると思うんですよ。でそういう意味では毎日検査するということはね、もちろん無理がありますから、例えば2ヶ月に一遍とか3ヶ月に一遍とかってなると思うんですけども、やはりそこを広くやるということがやっぱ早く見つけるという意味で大変大事なことになるんじゃないかっていうふうに思うんです。で先進例えば台湾なんかもそうなんですが、やっぱり徹底した検査をやって早くこう隔離し保護するっていうことがやられたんだと思うんですよね。でそういうことがいよいよ大事になってくるんじゃないかなっていうふうに思っています。山野井議員。テレビの内容なのか、ちょっとご自身で調べた文献からお話しされてるのかちょっと分かりませんけど、我々国の方針と同じことを言わなきゃいけないわけじゃないと思うんですよね。だから各自その議員が持ってる情報の中で、まあ、是非を判断したいというふうに考えてますので、私はそうではないと思っています。その他質問。はい、金沢議員。はい、質問というか、進め方というかなんですけれども、今関戸さんから提言にしたいというようなお話がありました。ただ今の関戸さんのもう話し言葉の中でしか判断できないというところもあります。で今回開催は細谷さんの向谷クラブの方から、具体的な提言書というのがあって、それで議長に対して開催を申し入れたものなので、そういった形にしていただいた方が全員で文面で共有した方がいいかなと思いますので、それはもしそういうことであればそういう形を取ってもらえればと思います。以上です。はい、ありがとうございます。関戸議員。はい、そういう形を取らせていただきたいと思います。
世田谷なんかでもね、相当頑張っていますけども、なかなかね、グループ検査も、まあ、国はね、そういう意味では推進してませんし、そういう意味では、もっと広くできる方法あるわけで、そういうことも含めて、提言の案として出したいと思っています。それで、コロナのもん、コロナ支援の問題なんかもね、この間取り出して独自でやってきた持続化給付金、ね、3割から5割のところ、あるいはテイクアウト、まあ、テイクアウトももう終わっています。持続給付金も15日で終わると思うんですが、まあ、こういう実施状況などについてもね、ぜひ実行状況というかね、どんな予算に対してどんなだったかということもぜひ聞いて、執行部にね、聞いてみたいと、出していただきたいというふうに思っています。で、おそらくこれでいくと、緊急事態が、事態宣言が、まあ、茨城の地域までね、やっぱり入ってくるというふうに私は思うんですよね。で、そういう点では、この間やってきた、まあ、テイクアウトなんかも、ますますこう飲食店なんかにとってはね、むしろもう終わりましたけど、むしろこれ、再開するようなことが大変大事になってくるんじゃないかなと思いますし、持続化給付金なんかもね、引き続き継続するということも大変大事になってくると思いますので、そういうことも含めて改めて提言したいと思います。提案をします、まあ、とりあえず今意見として述べさせてもらいます。はい、ありがとうございました。それでは関戸議員、今述べられた2つのご意見につきましては、次回提言とされるということで、よろしいですね。ありがとうございます。他に皆さんからございませんか。金沢議員。はい、私はまあできればちょっと執行部に申し入れというか、まあ、注意喚起というかしていただければと思うことがありまして、まあ、例えば最初に提言したお医者さんの先生たちへ の、まあ、財源とかっていうところになるんですけれども、具体例を出す と、例えば東京都の小金井市では、そういった医療従事者 のために、まあ、協力金をということで、市が、クラウドファンディングで、お金を集めました。で、そういったやり方も一つあると思います。でプラスそれ以外に、まあ、お隣のつくばみらい市の、小田川市長とちょっと年末に会う機会があって、市長がおっしゃってたのは、まあ、ある経営者の方が、まあ、お年玉といって自治体に500万円配りますよっていうところ で小田川市長はダイレクトメールを直接送ったら採用されましたというお話がありました。で、私は何が言いたいかっていうと、まあ、実際取手市もそういったいろんな、補助金とかそういう財源確保努力してるかもしれませんけれども、なんかそれが見えて伝わってこないので、何かそういったものをもうちょっとこう熱意を持っていろいろとチャレンジしてもらいたいなと最近思うところがございまして、まあ、やってくださってるのかもしれませんけれども、ちょっと伝わってこないものがあったので、まあ、もしそういうところで何かうまく言葉にしていただければと思いますが、皆さんいかがでしょうか。はい、金沢議員から、執行部に対してのご意見が今出たところでございます。何か皆さんの方からご意見、また、質問とかありましたらどうぞ。染谷議員。はい、まあ、今金沢議員言われたように、なかなか取手市の対応が見えづらいというのがありまして、先ほど小田川市長のことを言われてましたけども、Facebook なんかで非常に発信してて、あ、こんなこともやってるんだってのは非常に分かりやすいんですが、まあ、市長は確かやらないって言ってましたのでやらないんだと思うんですけど、もうちょっと市の方の、ホームページとか、まあ、Facebook など SNS を使ったことでやってることを発信してもらわないと、私たちも知らなかったり市民の皆さんよく知らないってことがありますので、もっと目に見えるようにしていただきたいなというふうに思っております。はい、ありがとうございます。その他ありませんか。関戸議員。前回の感染症対策会議で感染症とは別の問題で JR の
千代田線の問題が出ました。で、私もですね、これ大変な問題だというふうに思っています。そういう意味ではですね、今でも昼間走ってない、まあ、朝早く、まあ、夜も走ってね、夜遅くも走ってないんですが、まあ、これがもう同休日運休っていうふうになると、ますますこうなんていうんですかね、こう、人がこうね少なくなるっていうか、逆になっていくと、まあ、JR はね経営上の問題を挙げてるようなんですが、まあ、実際にこの間進めてきた東口からのバリアフリーという点でいくとね、やっぱり千代田線ホームにドアと、ホームドアとエレベーターということで進められているんですが、今回の JR のね、すみません、JR の話になりますか？はい、という JR の話です。ということで、私が言いたいのは、感染症対策会議なので、それでまあ今、金沢さんから出た ご意見について皆さんで協議している最中でした。はい、いや、その他って言われたんで、その他の中なんですが、はいはい、いや、金沢さんの言われてることについて、私もぜひね進めて、やっぱ広報でねなどでやっぱ発信していくっていうことが必要だと思っています。ただJR についてはこの前出したもんですから、ちょっと言いました。はい、議会としてやっぱり申し入れしちゃうんじゃないかというふうに思ってます。JR にね。はい、ありがとうございます。それでは、その他はございませんか？金沢さんから出たご意見につきましては、それではまあ、こういうご意見が出たということで、まあ、そういう形でお伝えするということもできますし、皆さんから何か、いや、これ、こういう形でまとめた方がいいとか、何かありましたら、そのようにもさせていただくんですけど、いかがでしょうか。じゃあ意見として、まあ、議会の意見として、そういう皆さんそういう共通認識ということよろしいですかね。よろしいですかね。意思表示そのように解釈させていただいて、議会の意見として伝えさせていただくということにいたします。よろしくお願いいたします。それで関戸さんの JR についてはまたこれ別のところっていうか、感染症対策会議ではちょっと違うかなと思いますので、よろしくお願いいたします。よろしいですか、関戸さん。はい、まあ、そういう意味では感染症というよりは会派代表者会議みたいなところがで論議する必要があるのかなと思ってます。はい、はい、ではいずれそのようにお願いいたします。では、皆さんからないようであれば大丈夫ですかね。では事務局から何かございませんか。局長、次長、大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。それでは内容ですので、第17回取手市議会感染症対策会議を閉会いたします。会議の概要は事務局から後ほど全議員にお送りいたします。で、次回は必要に応じて改めてご連絡いたしますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。以上で退出していただいて結構です。